続きましてはこの木何の木気になる S 式ヒューズで S 式ファイルシステムと申しまして源馬照明さん発表をお願いいたします。名古屋大学の源馬照明です。今日は就職活動の会なのでちょっとスーツで失礼します。S 式というのはツリーになっているのでこのようにディレクトリとファイルでファイルシステムに1対1に対応できるなというのがありますで、ヒューズというのはファイルシステムをユーザー空間で書けるということで、カーネルモジュール開発の経験がなくても書けちゃうという。で、私は GO4 でこれを使えるようにしました。で、今からでも始まります。こんな感じでファイルとファイルシステムが対応してるんですけど。で、順番を入れ替える機能が必要だったので、おまじないをつけれるようになってます。メモリー上で仮想でやりたくなっちゃうんですけど、実際のファイルシステムをブータイラで使うのが楽です。で、ユーザーに仮想のホゲファイルにしたいときもマジでホゲファイルを作ってそれを見せたのが簡単です。で、ファイルを解いたときにいろいろやりたいんですけど、クローズの回数がオープンと必ずしも対応しないので注意してください。で、行数は190行です。制作1日。SXML を使えば XML ファイルシステムにもできるんじゃないかなあとはこのヒューズの拡張を作るのが大変だったっていうのがあります。これが本体の中にバインディングを作るためになんか一応デベロッパーズリファレンスというのが GO4 本体の中に入っていて、それとあともう GO4 の本体ソースが頼りでした。これが一番大変です。で、
オーキャムルヒューズというオーキャムル用のヒューズバインディングがあって、そのコードが型付きで書いてあったので、コードがドキュメント代わりみたいな感じになって参考になりました。以上です。